皆さんこんにちは、アンコウです。アンコウのオペラ砲弾、燃えるオペラ第42回、今日は、2020年9月2日、お昼ちょっと過ぎですね。はい、いよいよ9月になりましたね、今年ももう後半に入ってきたということで、9、10、11、12、あと4ヶ月ですかね。だんだんこういろんなことが充実して、素晴らしい秋、冬を迎えることができればいいなというふうに、祈ってます。前回、前々回ですかね、前々回まで、マーラーとブルックナーのことについてちょっと話をしてきましたけれども、ちょっとオペラの方に戻ろうということで、今日はですね、そのブルックナーの面白いエピソードをご紹介しながら、次に僕が、ちょっと時間をかけて、皆さんに話をしたいと思っているところに持ってきたいと思っております。それは、まあ、他でもない、ブルックナーといえばですね、ブルックナーの敬愛する、作曲家というのはリヒャルト・ヴァーグナーでしたね。ブルックナーは、1824年生まれ、そしてリヒャルト・ヴァーグナーは1813年、生まれですね。同い年に生まれた、もう一人の偉大なる作曲家は、ジュゼッペ・ヴェルディ。まあ、このジュゼッペ・ヴェルディは、まあ、多分僕がオペラの、作曲家の中で最も、愛しているとか、最も、好きな作曲家なので、まあ、後々時間をかけてじっくり話はしたいと思ってるんですけれども、話したいことも山ほどありますし、この、まあ、バーグナーとヴェルディがアルプスを挟んでですね、ドイツとイタリアで同い年に生まれたっていうのはすごいことじゃないかなと思いますね。で、まあ、このバーグナーにですね、このちょうど約、11歳ですか、1824年生まれの、後輩にあたる、まあ、後輩というかちょっと若い、作曲家であるところのアントン・ブルックナーは大変敬意を持っておりまして、それで、ある日ですね、自分が3番交響曲を書いた時ですね、これを書き終わった後に、バグナーのところにこれを持っていったわけですね。持って行って、それでその前に書いていった2番というの、2番の交響曲も一緒に持って行って、それで、バグナーの前ところ前に行ってね、この2つの交響曲自分でこうピアノで弾いて、ぜひこれは先生に検定したいと思っておりますので、どうか聞いてくださいって言ってね、こう弾いたらしいです。まあ、これ有名な話なんで知ってる人はたくさんいると思うんですけどね、まあ、ただこれも大変微笑ましいエピソードで、で、そしたら、まあ、それを2曲聴き終わったリヒャルト・ヴァーグナーが、まあまあまあ、君、こっちへ来たまえ、こっちへ来たまえとね。で、ブルックナーという人は、まあ、僕は会ったことありません。まあ、いろいろな、話から察するにですね、非常にか、まあ、素朴で、非常にこう、なんていうんですかね、シンプルで、って言ったらちょっと、バカにしたような感じですけども、なんか、物事をうまくやっていくっていうのは、社会的な、そういう処世術に長けてる人とは、全く正反対の人物であったような感じですね。まあ、何回もこう、女性に対してラブレターみたいなのを書いては、煙たがられみたいな、修正なんか女性を知らなかったとも言われておりますし、教会でひたすらオルガニストをしながらそこで、作曲をしてですね、で彼の、遺骨というか彼の、まあ、なんていうんですかね、ご遺体というか、それは今も彼がそこで、オルガニストをしていた聖フロリアン教会の地下にあります。まあ僕はまだ見たことないです。ぜひ将来、行ってみることができれば本当に嬉しいなと思ってるんですけども、そういう人間だったんですけどね。で、まあ、リヒャルト・ヴァーグナーが、まあ、ヴァーグナーという人は、また全然タイプの違う人で、どちらかというと、作詞というか、やっぱり政治的なことにも非常に関心があり、まあ、オペラに関わる人って、じゃあ、お金少なくてそういうところはね、ありますよね。やっぱりその時代の何かを組んで、書いていく、作っていく。まあ、ヴェルディもそういうところありますね。ヴェルディも政治家、ある意味の政治家でありますし。で、まあ、バグナー、そうやってブルックナーこう呼んでですね、まあまあ、ここに来たまえって言って、で、まあ、今日はいい日だから飲もうじゃないかって言って、まあ、ドイツの美味しいビールを、ブルックナーにこう、そうしたらもうブルックナーもね、もう喜んで、とにかく憧れの人の隣に行って、こう、緊張 しているところにね、そうやって進められたもんですから、もう本当に嬉しくて、こうごくごくとね、
僕もこの春に春といいますか、まあ、冬ですね、冬にヨーロッパに行ってまして、それでそんな長くヨーロッパにいること自体僕は大変珍しいというか本当に初めてのことだったんで、まあ、もっと短い期間いたことはねありましたけども、でも約2ヶ月間フランスにいたんですけど、そこでドイツのそういうビールを、飲みまして、いやこれかと思いましたね本当に。日本のビールも大変美味しいんですけど、日本のビールとドイツのビールとも全く別物で、ですね、別物で、なんかコクがある。日本のビールはなんか喉にガーッとこう爽快な感じになりたいっていう時に飲むものだと思うんですけども、大概みんなそれを求めて飲んで、他のに変えますよね、日本酒はね。でも、まあ、酒の話、また今度酒の話しますが、しかしドイツのビールっていうのはまあなんかコクがあって、そんなガンガンに冷えてないものをですね、飲んでこうご飯のように体に充実感が溜まっていくみたいな感じのね、そういうものがありますね。でまあそれをものを、リハルトとアントンが2人でしばしこう飲んでいたんでしょう。それで、まあアントンはすごくいい気分になって、でホテルに戻りましたね。戻って、そしたらはっと気がついたんですね。して自分はワグナー先生に自分の書いた交響曲を検定しようと思っていたのに、でまあその話はしたわけです、したんですけどね。でもどっちの2番と3番を両方弾いてどっちを検定しようと思って、することになったのか忘れてしまった。それでホテルにあった小便箋にですね、先生どちらを、書くことに、先生は、検定することになりましたっけっていうようなことをね、手紙に書いて、すぐに送ったという話が残っておりますね。なんかファンファーレから始まるものですかとかね、いう感じでそうやって書き出して。ということで、まあ、僕は次に、ちょっと話をしていきたいのが、バグナーの話ですね。ブルックナーは、僕は大変にある意味でオペラ的な作曲家だと思っているんですが、オペラの作曲家ではありません。で、彼自身、オペラには全く興味がなかった。いや、もちろんバーグナーの書いたオペラは好きだった。で、彼が、書いたものをですね、その当時3番はバーグナー交響曲と呼ばれてますが、特に、初演版というか、原点版ですね。原点版には、本当にバーグナーのライトモチーフのようなものが現れてくる箇所があって、もうほとんどバーグナーだと思うところがあるんですけど、素晴らしいです。僕はこの3番に関しては、この原点版とあとは、シャルクによって改ざんされたシャルク版というのが好きで、まあ普通のノバク版とかはあんまり僕は正直言ってあんまり、まあ好きですけど、好き。比較するならばね、どちらがいいかというと、皆さんもこの3番というのは分かりやすいんで、ブルックナーの交響曲の中でいろいろ版があってぜひ聴いてください。皆さんもちろん意見はそれぞれ好みがあって全然いいので、普通のノバークマンももちろんいいです。はい、はい、で、まあ、いずれにしても、彼はただオペラ書かなかった。で、それはやっぱりこのリハート・ワグナーという人はですね、まあもう飛び抜けて天才であって、この人が作り出したオペラというものの持っている一つの世界観というものに、まあ、並ぶものがないといって、まあ、これは現代においても過言ではないと思いますね。おそらくその世界観の特殊性というようなもので言ったら、僕は多分ありとあらゆるオペラの作曲家の中でリハウトバーグなんかダントツ1位じゃないかなと思います。なぜならばやっぱりそれが彼が作り出したものが後世にそんだけ影響を及ぼしていることからも明らかですね。まあ、早い話が、スター・ウォーズとか、そういう現代の映画音楽は、相当ワグナーです。ワグナーが作ったもの、みんなが聞いて、あ、これはルークだとか、これは、ハンソロだとか、ここで、帝国軍だとか、これは、ダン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 、このテーマが出てきてっていうのはね、もう本当にそういう世界ですね。ということで、次回、このワグナーの世界について、ちょっと、まず一回話をしたいと思います。それでは皆さん、良い一日を。